発売されたばかりのスーパーカブ C125 と、スーパーカブ110を乗り比べたいと思います。私のレース活動ですが HRC グロムというマシンで HRC グロムカップに参戦しております。そのエンジンはこの C125 と、先日発売されたモンキー125と同じエンジンなので少しはわかるかなと思います。今時のカブを、サーキットで走ってちょっとだけ、タイムアタックをしてみたいと思います。今乗り終えました。結果タイムから言うとスーパーカブ110の方がこちらですね。こちらが39秒4で、こちら、新しいスーパーカブ C125 が38秒6と、約1秒早かったんですね。こっちの110のが若干、ギアレシオの方もサーキットに合ってたんで攻めたんですけども、こっちの方がギアが合ってなかったんであんまり攻めれなかったんですけども、タイムが1秒近く速かったっていうことはやはりかなりエンジンのトルク、エンジンの力があったっていうことになります。かなり、フルノーマルの状態でも膝がバリバリ擦れてスポーツ走行ができます。自分はHRC グロムに乗ってるんですけども、あちらの方はHRC が作ったレーサーということでかなりピーキーな仕上がりなんですが、こちらの方はクラッチもないっていうことと、マフラーもノーマルなのでかなりマイルドな仕上がりで非常に乗りやすい仕上がりになってます。次に車体周りなんですけども、スーパーカブ110の方はやっぱかなり熟成されていてしなやかにすごく自然に乗ることができます。一方こちらは見て分かる通りディスクブレーキにキャストホイールということでかなり全体的にカチッとした仕上がりで非常にどんどん攻めていきたくなる、すぐにステップが吸ってしまうというあれもあるんですけども、かなり全体的にカチッとした車体の仕上がりになってて非常にメリハリがあって乗りやすいです。110の方はドラムブレーキということでやっぱ効きが若干甘いんですけども、エンブレと併用することでそれなりに問題なく乗れると。で一方こっちはむしろ普通のバイクのようにフロントブレーキで止まってそれからエンブレをするというそういった乗り方ができるのでむしろ普通のグロムとかそういったバイクに近いような感じの、乗り味になってます。カブご存知のようにクラッチがないリターン式のギアなんですけども、自分があまり乗り慣れてないので、秋ガスだと最終コーナー
2速で曲がるんですけども、間違えて、1速まで落としてしまったんですけども、バイクの方がアンクラ的な操作をしてくれたんで、ちょっと後ろが流れたぐらいで普通に走れたんで、そこら辺も非常にライダーに安心感を与えるような構造になっているように思いました。外観なんですけども、こちらのスーパーカブ110のは普通のカブと、でこちらの方はホンダ気合が入っていて、スマートキーとかキャストホイールとかで、かなりもうスポーツバイクに近いような形になっているんで、あとはチューニングとしてのマシンの素性なんですけども、まずはギアがちょっとサーキット走るにはロングなので、スプロケット関係でショートにして、それからそれに合わせて、マフラー変えて、クリーナーボックスとかも出てるんで、まずはクリーナーボックスとマフラーで、ベースを上げて、でそうですね、次は今は不満がないんですけども、ブレーキパッドとかホース、あとはもうちょっとスポーツな走りするんであればスポーティーなタイヤを入れていくと、かなり峠とか街中でも安心して飛ばせるバイクになると思います。で最終的にそれでも物足りなければ、ボアアップして、ハイカム入れてというような形でどんどん、外装パーツ含めて、夢が膨らんでいくようなバイクだと思います。いや、125はとにかく振動が少ない。お尻の振動が少ない。非常に楽ですね。お尻に振動がとにかくないから、ほんとロングツーリングとかも行けちゃいます、これだったら。あとはアクセル開けたままシフトアップしてもほぼうなり上がることもなくいけます。ほら速く走れるね。すごく最高に速く走れますね。すごくいいです。めっちゃ楽です。めっちゃ楽ってのが重要なことで、しかも速い。車体もしっかりしてるから、なんかラフなアクセル操作しても全然びくともしない感じ。あと今日風も強いんですけど、非常に安定してます。直進安定性が抜群にいいです。すごくいい。楽ですね、乗ってて。ポジションもすごい、サーキットだとちょっとなんとも言えないリラックスしたポジションなんですけど、街乗りだとフィットしますね。このポジションはとにかく自然体に楽に走らすような、そんなポジションですね、これは。アクセル一定のままシフトアップ。おー、いけますね。普通にいける。エンジンになんか嫌な負担がかかってる感じもないですね、これだと。すごい最高に楽しい感じです。価格なんですけども、こちらの、C125 の方は約40万弱で、一方こちらのスーパーカブ110の方は27万ちょいと10万強の差があるんですけども、この車体の
作り、ホイール、ブレーキ10万円で買えるならもう全然十分ペイできるし、安い買い物かなというふうに思います。株というよりももうスーパースポーツな、オートバイという感じですね。自分レース歴が34年なんですけども、いろんなの乗ってきたんですけども、最終的にはもう株一番いいと思います。